本日の注目銘柄はこちら、証券コード7433白桃、前日比プラス370円、プラス 19.06%、 PER10.6 倍、 PBR0.77 倍。本日の出来高181万5700株、利回り 5.19%、 時価総額558億円、現在の株価は2311円です。まずは年間チャートこちらです。この銘柄寄り付き大量の買い注文を集め、買い気配スタート爆上げです。急騰しマーケットの注目を集めました。9月17日につけた年初来高値2046円を更新。半導体関連機器を主力とする同社ですが、足元の業績は世界的に旺盛な半導体需要を追い風として絶好調に推移しています。10月29日取引終了後、22年3月期業績予想の修正を発表。営業利益こちら見通しのですね、40億円から65億円、前期比 71% 増に大幅増額です。加えて好調な業績を背景に株主還元策を強化、これが効いたんでしょうね。今期年間配当は従来計画の60円からなんと120円と倍増ですよ。一気に100円超えてきます。これらがポジティブサプライズとなって投資資金を呼び込む格好となっています。権利確定日は3月と9月年2回です。参考として配当の推移はこちらです。あっという間にね、株価が2000円超えましたが、つい半年前まではですね1200円台だったんですよ。それで中間期末はこの配当、もう超高配当ですね。しかも今回増配というか配当額が倍になりますからね。いやーすごい。本日の爆上げから明日も続伸か、それとも反落か、この動きとっても気になりますね。すでに入手済みの方、ここでの利確迷いますよね。タイミング非常に重要になります。がしかし増配もあり、楽しいサプライズばかりですね。明日もトレードを楽しみましょう。以上カズでした。 See you。